んにちは、バンドリー青山本店の笹岡です。店頭スタッフの藤沢です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。本日は4月に入ったということで、ディレクターの笹岡にバンドリーの春夏ニットについての質問をしていきたいと思います。はい、よろしくお願いします。はい、さてバンドリーはオープン当初から使い続けてる、こだわってる素材があるんですけども、それについて笹岡さんに尋ねていきたいと思います。はい、まあ、イタリア の、 エミル・コットーニ社の、まあ、9380という糸番の糸なんですけど、まあ、9380の9というのはクワトロ、まあ、4ですね。で380っていうのは一般的に業界ではその糸の番手っていうんですけど、380番装置の横取りという、まあちょっと数字上ではかなりこう言い表せない、こうミクロの髪の毛 の、 単位ぐらいの細さの糸を4本に束ねて1本の糸にしてるという糸なんですね。もう少し分かりやすく言えば、ヨットで使うようなロープですとか、あとタコ糸を想像していただくと分かるんですが、結構細い糸が何本も束ねてこう糸になってると。ですからこうテンションがあったりとか、強靭であったりテンションがあるっていう、まあ、コード上っていうその形態が比較的こう伸びて強いっていう糸の形態なんですけど、それをもう本当に髪の毛の太さぐらいの糸で表現してるという、まあ、エミル・コットーニ社としても、まあ、新しい素材で、まあ、新しいといってももう10年ちょっとは経つ糸なんですね。その着心地だったりとか、その糸を使うことによってなんか他のものとは違ったとことかってあるんですか？あ、いい質問だと思います、ね。まあ、私もずっとこうニットやってて、冬はセーターいいよね、でも夏ってどうしてんのっていう質問よく聞かれるんですけど、一般の人たちはそういう概念、まあ、セーターニット手入れがどうなの、保管どうなのっていう、こうやはりもう概念としてはそういう概念皆さんお持ちだと思うんですが、まあ私もニットとこうずっとやってて、10年ちょっと前にこの糸に出会って、8年前にこのバンドリというお店を作って、その時からの思いっていうのが、とにかくそういうニットの概念を変えたいという、そういうまあ素材と、まあ もちろん作り、あとデザイン云々っていうのはやっぱりトレンド、その時代のトレンドもあるので、比較的形はベーシックで、まあ、何年も着られて、T シャツのように気楽で、ニットのように品があって長く着られる、そんなニット作れないかなっていう思いでこの糸を使い始めたんですね。380を使った新作アイテムの紹介をお願いします。はい、まずは本当に今年のメッセージとしてのレタードニットなんですけど、Every day is a new day、 毎日はとにかく新しいんだよと、まあ、そういったこうメッセージを込めてレタード第2弾としてやってます。まあ、こちらは半袖なんですけど、今私が着てるのはこう長袖のちょっとこう襟もモックネックになってるんですね。それがこう長袖の特徴ですね。まあモックネック本当にゴルフなんかに使ってもいいと思いますよ、これは。で続いてはボーダー、昨日も着てたんですけど、こちらのもうボーダー単色の本当にシンプルな丸首のロングスリーブなんですけど、襟元を黒くこう締めて、比較的もう僕自身もなんか困った時にはこれにペア出ちゃうぐらいのアイテムで、これは新しいものなんですけど、もう自分はもう本当何度も洗ってますけど、未だにこう全然形状も変わらず色も変わらずの本当に重宝するアイテムです。まあ、マリンっていうイメージよりもなんかこう色のアクセントとして
使っていただいてもすごく使いやすいかなと、まあ、ジャケットとかスーツのインナーなんかに、僕なんかこう朝のセットアップのインナーなんかにもよく着ちゃいますけど、続いて、今年やはりボーダー人気ということで、まあ、いろんなリクエストもあり、ボーダーの半袖ですね、ハーフスリーブ、まあ、これもボックスのシルエットになって、ボーダーのピッチもちょっと太めにしてます。まあカジュアルというか軽快さを、より半袖、これから暑くなって半袖の時期になって、大人っぽくも着れるようにしてます。で、袖のところにこれはちょっとこういうブルーブリーズ、青い風、そんなこうちょっと言葉も入れて、ニットならではの表現をしてます。まあ本当に涼しげで、モノトーンで、こちらはまああと白コンっていうのもやってますね。で、次がというか、まあこれはもう本当に2018年から定番で、半袖で、ドロップショルダーで袖も大きめで、ポケットもちょっと大きめで、通常についてる位置よりちょっとこう下め、まあ本当に大人が T シャツスタイルとしてこう様になるような形を意識して作ってます。で、これは、まあ、この糸でもう10年使って、究極やはり今まではどうしても白が透けちゃったんですけど、この第3世代のこの T シャツは白でも非常に透けにくいです。僕も夏場も本当に白1枚で着てます。で、同じもうベーシックな同時に発売したのこのロングスリーブですね。まあ本当に大人のロンティーっていう、こう表現がぴったりだと思うんですけど、袖もちょっとこう細めに作ってるので、まあ、長袖をこう託し上げて短パンと履いたりとか、そういったスタイルでもすごく決まりやすくて、まあ、T シャツの上からこれ肩からこうかけちゃっても、すごく重宝するアイテムですね。それとこれから上がってくるものとしては、こういった、まあ毎年ポロニットも結構やってるんですけど、まあ今回はいわゆるクラシックな減らしのカラーで大きめのっていうよりも、どちらかっていうと、まあ一般的にこうちょっとラコステタイプの襟型とこの前立てで、特徴はとにかくこのラグランですね。ラグランスリーブのニットポロっていうのは、これは本当にちょっと自分もこれを着てゴルフなんかやりたいなと思うんですけど、まあもちろんクラシックなそのジャケットですとか、ブルゾンの下に着ても大人っぽいポロニットになると思います。それとまたこれは先ほどのタイプと糸は一緒なんですけど、これは実は今までのものは先ほど説明したように380番草紙っていう糸を2本取りで胴詰めて編んでるんですけど、こちらはその2本ではなくて3本なんですね。ですからこの本当に持った感じ、触った感じのこのもちもち感っていうのが、またこれ表情がまた違うのと着心地、正直お値段もちょっとこう高めにはなっちゃうんですけど、まあこれはどちらかっていうと一般的なニットティーっていうよりもサマーニット、袖にもリブがついて裾にもリブがついてるんですけど、まあアクセントとしてはちょっとガジェットのようなスタイルをこう網で、あとこれ脇にも同じようにリブでつけてるんですけど、これはぜひ一度こう触っていただきたい風合いですね。で、このテンション、このキックバック、これ今まで以上にすごいです。これは本当に初めてこう上がってみて、ちょっと十何年使ってんのにびっくりした製品です。まあこれは本当にTシャツじゃなっていう人なんかでも本当にこのサマーニットとしてお使いになって、もちろん洗濯はもう洗濯機で全然大丈夫だ、これは優れものだと思います。と、最後に新しいものとして今までもちょっと数年やってたんですけど、このニットタイですね。
まあ、あのカシミヤ、うちの冬の定番のカシミヤシルクでもあのやってるんですけど、これも今まで の, あの本取りからこれはあえて4本をミラノリブで編んでるんです。もうこの見てもらいたいのはこの編み目、ずっと減らし目でこの形状でネクタイの形を作ってます。全部ミラノリブです。で台剣小剣と剣先をつけて幅は7センチ、まあ本当にクラシックなスタイルでもいいですし、まあ今年自分はガシアサッカーのスーツなんかに本当にちょっとこうクリームがかったシャツにこんな黒のニットタイしたいなと思うんですけど、これ触った感じはバリバリです。でもこの弾力、このもちっとしたこの強さ、これはちょっと今までにないニットタイになるんではないかなと思います。これが一番最初にこの9380で作ったニットTです。懐かしいと思われる方もいるかもわからないですけど、まあポケットも小さくてかなりこうフィットしたタイプでしたね。これが第一世代で、第二世代がまあなんて言うんでしょう、こうちょっとこうヴィンテージ加工した袖とか裾口もロール、まあ、切りっぱなしのような雰囲気でちょっとこうカジュアルなスタイルとしてこうヴィンテージの加工を施したポケティです。これが第2世代で、先ほども説明したようなこれを第3世代、まあ、実はこれこの2つは糸1本取りなんですね。でやはりこう白がどうしても透けちゃう問題があったんですけど、これの第3世代の現在定番としてやってるものは糸を2本取りしてゲージも18ゲージという細いゲージに変えて透けにくくなってます。まあそういった進化もこの9380はしてます。本当にこの素材は見るだけでは伝わらないし、本当に着て触って何回か着ていただくと良さが分かって本当にリピートしてくれるお客様も多いので、まあ、ぜひ店頭で触ってみてもらえれば幸いです。最後までご視聴ありがとうございました。励みにもなるのでチャンネル登録・高評価よろしくお願いいたします。